どうも、ゆうさです。はい、行きましょう。4のイベント、こちらミッションですね。今日プラプラのミッション、音がいいですね。ちょっと大きめで行きましょうか。いい音です。マザーボム、巨大化した後は7ターン以内に HP を一定以下にしないとということと、あとは炎属性吸収で、まあ、炎なんですよね。セシル炎なんですけど、まあ、闇寄りにしてもう炎は、なんていうか無効化する感じでいきたいと思います。おっと、エッジが前に行ってない。あとね、まあちょっとエッジのアビリティの数とかに不安があるんですけど、スイートンじゃない方がいいかな。これ悩んでるんですけどね。あのこの辺の物理系の源氏とか激流陣とか全然精錬してなくて数がないんですよね。まあバーストもないし動きにくいので、もうこのままで。とりあえず攻撃陣はもう基本闇セシとリディアでなんとかなると思ってるんで、まあ多分大丈夫。スペスコだけ確認しておきます。エリクサーを使わせない、氷属性魔法、氷属性、あ、氷属性攻撃で、魔力を下げるですね。よしで、ローザで魔力下げようと思ってるんで、今スピードどうやったかな。とりあえず1にしよう。こいつ3段階ぐらいありますよね。まずは即指導入ります。指導とヘイストをとりあえず入れて、こっからですね。回復全然進んでないんですよ。ローザのゲージが溜まるまでは回復なしです。指導入ります。はい、テラのバーストが出まして、かなり欲しくてガチャ引きたいんですけど、今のところ我慢してます。必要がなければ引かない。よし、いいダメージ出てる。ゲージは溜まりにくいと思うんで、闇セシの場合は。まあ後半勝負ですね。で、全体攻撃が必要になる場面でバーストをうまく使えるといいんですけどね。まずは単体で押していく。火力は十分ですけど、割かし体力があるな。割と体力を感じるぞこれは。あ、ミスった。ちょっと待って、先に、あ、ゲージが統一なんや。7体以内に1点のダメージを与えないと全回復してしまう。了解、攻める。ここは攻める。はい、いや体力あるもん、かなりある。プロテが即時がいいですね。これね、指導入ったおかげで即時ばらまいてもらってるんで、まあ今みたいな感じでパンパンパーンと開幕早く動けてるんですよ。だから即時1ターンばらまきの元祖なんですよね、このおじいちゃんは。テラは、テラじいさんは強いですからね、本当に。さあ、回復はもう円軌道でいこうと思ってるんで、ドライブザスター、あのローザのゲージが溜まるまでは円軌道です。よっしゃ、はい、マジ。そして残魂の連打、どれぐらいで爆発するのかな。多分ダメージは与え切ったら爆発してくれるんでしょうけどね。7ターンっていうのがよくわからないんで。はい、がそろそろバースト入りたいが、そろそろバースト入りたいけど、お願い、まだか、全然溜まってない。残魂の連打、サファイアシュート、もちろん攻撃でいきます。踏みとどがあるんで、遠軌道使うよりかは攻める。爆発する、来た。よし、来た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 。これでとりあえずは満たしたということでいいのかな、条件的には。あとは全体でっていうか、並びいつもとちょっと違うな。いつもほらこう、なんていうんですかね、六角形に並んでくるんですけど、今回なんか なぜこうなったのかよくわかんないですけど、なら整列しとる。落としました。強自爆、うわ、食らうなこれ。マジか、こんな食らうの。え、大丈夫かこれ、こんな食らうの、すげえ怖いんですけど。敵もう一回やっとくか。いや、思いのほかダメージなんで、ちょっとこれ怖いっすね。5体とも強自爆やるってことあるのか。絶対
死んでまうけど、どうなるんやろ。ちょっと不安不安、ちょっと不安です。一体一体倒していかないとあかんのかな。全体攻撃で一気に落とそうと思ってたんですけど、ちゃんとモブの説明見てなかったな。ホーリーレイ、とりあえず回復、ほぼ前回ぐらいまでは回復してくれると思いますが、こうして、でこの闇セシでも落としきる感じですよ。やばいぞこれ、大丈夫か。ダークフレイムクール、これ全体倍率めっちゃ高いですからね。ほら闇の力を見ろ。イエス、どうなんの。うわ全部これ自爆されたらこれやばいって。嘘や嘘や嘘や、いや耐えられへんやろ。まあ、踏みとどはあるけど、一回踏みとどまりますけどね。まあこうなりますよね、こうなりますよね、当然当然こうなりますよね。まあでも耐えたか、3人は耐えた。踏みとどまるの恩恵はでかい。でもスコアは落としてるんじゃない。これ人2人死んでダメージも結構なもんですよ今さら。はい、あー大丈夫や、よー大丈夫や大丈夫や。まあまあ、でもこの戦法がじゃあいいってことやね。体力的にもう闇セシとか1万超えてるんで、この辺ぐらいまであればな、まあ耐えれるってことですね。よかった、いややり直しの可能性もありましたけど、よかったよかった、クリアできました。よしよし、はい、ミッション無事クリア、 OK。 もう今回もまたガチャの必要はなかった。はい、すごく悩みました。カインも好きですし、フォーはね好きなんでちょっと悩みましたけど、まあ私には欲しいものが他にもありますので、まあちょっと今回も我慢しようと思います。はい、フォーはまあ比較的装備も揃ってますんでね。はい、では、ミッションクリアできましたので、バッチリです。見ていただいてありがとうございました。